猪苗代町では12年前に小学生だった50人余りが集まり、タイムカプセルを掘り起こしました。これは6年生の児童が翌年の干支の彫刻の下にタイムカプセルを埋め、一回りする12年後に掘り起こすもので、2007年から始まりました。こちらタイムカプセルの蓋が開けられました。あれから12年、タイムカプセルを開き、それぞれが子どもの頃の自分に思いを馳せました。未来の自分に宛てた手紙を読むこちらの男性は、とりあえず仕事はしていってください、夢が叶っていてくださいって書きました。そういうふうに書いたんだけど、夢って何なんですか？バスケットボール選手です。今は金融関係の仕事に就いているという男性、感想を聞きました。半ばで諦めてしまったんですけど、まあ、今となってはすごいいい人生歩んでると思います、はい、今考えると本当にこんなもの、まあ、入れたんだという感じと、まあ、懐かしい気持ちで。一方、こちらの女性は、みんな友達でいると思います。みんなどう思う？みんな友達。大切な仲間を思う気持ちは今も変わりません。まあ、なかなかいろんなところに全国友達も散らばっちゃったので、なかなか会える機会は少ないんですけど、ずっと仲良くいきたいなと思います。タイムカプセルの掘り起こしは来年も行われます。はい、こっち見てください。